何回か言ったら覚える。それは
はい。
ミサちゃんは新潟に来てもらう。大体だ。まこちゃんが仕事に行ってプラスするじゃない最初の線でかれこれ1年なんか音楽をされたり全然知り上がらない思い出があったりあれのお母ちゃん、朝日が直島行きや。あれがな、心臓線でな、内部のあれを見せてくれるから直島まで行きたいの。